こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はクーレイプアケニケニを取り上げてみました。このメレは作詞作曲、カバイカポーカラニヒュイトさんなんですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。クーレイプアケニケニ、大切なケニケニの花の霊。クーレイアラオナオナ、私を引きつけてやまない香りも。クーレイマカマエ、この上ない存在でヒーレイマウイクウポリ、ずっとこの胸に抱いていたいのに。こんな一番の歌詞なんですけれども、クーレイ、私の大切なレイと誰かのことを呼びかけていて、クーレイと歌いたいだけだったのかと思うぐらいクーレイと繰り返されるんですけれども、誰のことを思って歌っているのか。ヒュートさんの息子さん、若くして亡くなられた息子さんのことを思って作られたのがこの歌なんですね。このクーレイプアケニケニが収められている CD ではないんですが、カバイマカオカハリアリア、このアルバムにはヒュートさんが息子さんのことを思って作った楽曲が11曲収められています。この CD に収められている、ブックレットにこんなコメントがあるんですけれども、このアルバムは2013年1月19日31歳で亡くなったクアカプ・オカラニ・ヒュイトに捧げた曲集で、彼の3人の娘たちに素敵な父の思い出を記憶しておいてほしいと願って作りました。そんな思いで作られた楽曲の一つがこのクーレイプアケニケニということなんですけれども、このクーレイのところだけではなくて、ほんと繰り返しが多いメレなんですが、一番盛り上がりのところ、一番大事かなと思う繰り返しの部分の歌詞を見てみたいと思います。ヘアロハヘアロハラー、アロハオエクーイポ。こんな風にヘアロハ、アロハとアロハが繰り返される歌詞が続くんですね。ヘアロハというのはアロハ、愛すべき存在、愛すべき人という意味合いで捉えていいと思うんですけれども、へで始まってる、不定冠詞へで始まっているということは説明文なんですね。なので、アロハ愛すべき存在なんですと。で、主語は言っていない。もう亡くなった娘子さんのことを言ってるというのはわかるので、誰とは言ってないんですよね。アロハアロハラ、同じような歌詞が続いてますけれど、アリシヒのクアカプさんのことを思い出しながら、あんなことこんなことあったなと思い出しながら歌われるところだと思います。そしてアロハオエエクウイポ、アロハオエっていうのはさようならっていう意味合いで、使われる言葉ですけれども、さようならだけではないと思ったりします。あなたが愛されますようにと、あなたが祝福されますようにと、そういう意味合いなので、これからもずっと思い続けるよっていう気持ちでこの歌を作ってるはずなので、やっぱりアロハウェエコウイポと呼びかけてますけれど、ここはさようならと訳したくないなと思うんですけれども、なかなか日本語にはしにくいところですね。今日は1番と繰り返される不意の部分とだけを取り上げたんですけれども、ズーム講座の方ではメレの全体を丁寧に読みながら、悲しい切ないだけの歌ではないところを読み解いていきたいなと思っています。ズーム講座のご案内は隙間のリリーのハワイアンソングブック、私のブログの方でご案内しておりますので、よかったらそちらの方も見ていただけたら嬉しいです。メディアのためのハワイ語ミニ講座終わります。